こちらは今日発表されました吸水性や耐久性などに優れているというバスタオルです。東日本大震災による原発事故の影響で全ての住民が避難生活を余儀なくされていた福島県双葉町で作られた糸で製造されています。福島復興のシンボルとして世界に羽ばたかせたいというタオル作りへの思いに迫ります。日本の職人たちが手掛ける商品を扱う港区の店舗で明日から販売されるのがバスタオル綿の花です。とにかく水を吸うということでバスタオルの半分のサイズでこれでバスタオルとして使用できる。普通のバスタオルの半分で洗濯の量が済みますし乾燥時間も早いです。で一番の SDGs はやはり福島県双葉町の復興、ここを一番我々は望んでいるというところ。このタオルの原料である糸は大震災の影響を受けた地で世界初という工法によって生み出されました。福島県双葉町、2011年の東日本大震災によって起きた福島第一原発事故の影響で全町避難を強いられた町です。町ではおととし8月一部地域で避難指示が解除されましたが現在町に住んでいるのはわずか135人。依然としてほとんどの町民がふるさとに戻っていないのが現状です。2019年の7月末に行かせていただいて復興っていうのは私の中ではある程度も進んでるもんだというふうに思ったんですけども、双葉町は町全部がバリケードで、人も本当に一人もいないという現状で町民の方々の働く場所をということが一番の大義名分で行かせていただいたんですけど、復興が進まない双葉町を後押ししようと岐阜県の企業がおよそ30億円を投じ去年町に糸を作る工場を完成させました。この工場の稼働により岐阜から双葉町に10人が移住、さらに福島県内の周辺住民の雇用も生み出しています。そしておよそ1年にわたる試行錯誤を繰り返し通常の糸とは逆方向に糸を寄り合わせ複雑に繊維を絡み合わせることで柔らかさ、耐久性を兼ね備えた世界初の糸を完成させました。工場もこれから開花していかなきゃいけないですし、この綿の花あるいはこの長宗市っていうところを、日本国内はもちろんですけど世界中にこう広げていって、双葉の復興とともに開花させていきたいなというふうに思ってます。この特殊な糸で作られるバスタオルは吸水性にも優れサイズは通常の半分の大きさに抑えられているため乾燥も早いということです。また生産するときの綿花の量も従来の3分の1以下に減らすことができるなど環境にも配慮されています。被災地から世界へ、このタオルが双葉町を支える糸として復興の後押しにつながることが期待されます。はい、このタオル本当にびっくりするくらいふわふわなんですよね。世界初の技術が使われているということで本当に驚きの柔らかさです。このタオルは土地と技術の出会いによって生まれたということでこのタオルの魅力とともに被災地復興が進んでいけばいいなと思います。